どうも小太郎です。さあ2024年一発目のね釣り動画ってことで、いや今年もねまたよろしくお願いしますってことで、あの皆さんにねまた今年1年通して釣り動画をねお届けできたらなと思いますね。まあそんなね一発目はやっぱり七色ダムだろうっていうことで七色ダムに来ておりますでね、まあ前から僕結構お気に入りのアイテムとかを、まあ、釣りに使えるアイテムを紹介していってると思うんですけども、今回も新しいアイテム導入したから、まあそれをね、まあ最初紹介して、で、浮かびたいと思います。じゃあ本日も行ってみよう。で、早速何か紹介しようと思います。これよ、これ。シートカバー。ね。もうシートカバーはさ、雨の時とか、あのこれから雪降ったりとかするタイミングでもうマジであの 必需品で、車に乗った時に、まあ、エクストレイルってこう防水シートみたいなの書いてあって、びっちゃびちゃまま乗ったらこのシートの中から翌日ぐらい全部水上がってくる感じ。もうあの表面 は一応弾きますよ程度だけど、びちゃびちゃで乗るともう染み込んじゃうっていう状態やから、まあそういうのもあってこうシートカバー欲しいなと思っとって、でまあこのブルーストームのシートカバーがちょうどなんかインスタとかなんか見てた時に出てきて、おいいやんと思って、でまあ即導入したわけなんですけども、まあこれなんでこれにしたかっていうと、まあ一つはこのネオプレーン生地っていうのと、でもう一個はこの足元のね、これよ、ここまであんねん。しかもここだけ生地ちゃうからネオプレーンのままじゃなくてコーデュロイかなんか知らんけど、まあちょっとハードめの生地が使ってあって、いやでドロドロの靴でそのまま乗っても全然大丈夫みたいな。で僕とか この前ちょうど雨降ってさ、で駆け落ちてサンディと撮影もしとって、で駆け落ちて駆けて乗ってみたらネオプレーンが思いのほか快適で、まあその時雨のやつでちょうど助かったんですけども、それ以降ももうずっと駆けっぱ今のところ。それぐらいなんかちょっとクッション性上がったシートみたいに生まれ変わるから座席が、だから結構気に入って使ってるんですけど、まあだから別にこうシートカバー自体が僕はあのあった方がいいですよって感じで、ね、僕はブルーストーム使ってますけども、他のメーカーから出てるたりもするかもわかんないですし、まあ自分に合ったタイプのシートカバーをまあ使ってもらったらいいかなと思います。いやこう一つ一つがさ、こう釣りにおいて快適にっていうのがやっぱりこう釣りに対するスタンスじゃないですけども、一個一個丁寧に快適にみたいなしていきたいんで、でまあまた何かいいのあったらご紹介させてもらいますし、少しでもね見てくれてる方のフィッシングライフが快適になればいいなと思っております。じゃあ早速釣り行きましょう。でいいから行こう、これで。はい、じゃあラッと出てきまーす。
でやってきます。危なあ。あ、そういえばあれや、今年からまた釣り守りがね新しくなって、これ今赤で赤いで見にくかったかもしれないけど、これ伊能神社のね伊勢海老の釣り守り、今年からの新しいラインナップで出てきたやつなんですけど、まあ本当ヒノキ釣り上げ守り、まあ今までの釣り上げ守りがヒノキ釣り上げ守りっていう名前に変わって、まあこれが釣り上げ守りっていう名前でね、頒布されてるんですけど、いやー本当ね今年も非常に、大好評いただきまして、いや嬉しいですね釣り上げ守り、そこまでこうみんなに知っていただけてですね、まあ本当もう年々ねこう多くの人に知ってもらえるようになって、まあ制作者冥利に尽きるじゃないですけど、本当に、まあいいお守りになっているのですね、まあこれからも皆さんにですねこう超過だけじゃなくてですね、まあ運気とかね業績も釣り上げてもらうようなお守りなんでですね、ぜひ釣りにこうライジャケに僕はいつもつけてるんですけど、ライジャケにつけたりですね鍵につけたりとか皆さんいろいろしていただいてるんで、そんな感じで釣り守りをですね愛用していただけたらなと思います。115ぐらい使う115。じゃあビューグルでいきます。ここら辺でゴボーって出てほしいな。
レールマウスやってきます。ほんと冬は釣りする時間がいあっという間に終わるな。ほんと日が短いで、ただ家出る時間と家帰る時間がゆっくりめでいいけどね。そこはあるな、冬の釣りのええとこはそこや。両方ゆっくりめに出て早めに帰れるっていうね、そこはいい。それ以外はもう釣りの時間はめっちゃ短いっていう。でも帰ってから海に根魚行くっていうのもできる。ストイックに行きたければな。さあ行きましょうか。本当にどっかにまだおるんちゃうん、残党がトップを食べてくれる方がいらっしゃるんじゃないですか。よし、じゃあストライダーで行こう。ストライダーで、ストライダダンディでやってきます。はい、フラップテールトラブでいきます。行っといてよ、行け。風が強い。はい、オッケー、終わり終わり、終わりましょう。あー寒かった。ね、いやー、いかがだったでしょうか、今日のね、七色編。
まあ魚も出やんだし、なんかもう見せ場みたいなもね作れませんでしたけども、まあ僕自身はね一発目の釣りとして結構楽しめたと思います。でね、この釣り上げ守りのね伊勢エビ可愛いやんって思ってもらったらですね、ぜひグッドボタン押していただいてですね、チャンネル登録までの方はぜひチャンネル登録もしていただきまして、Twitter、Instagram、TikTok もやってますので、そちらの方のフォローもしていただけたらなと思います。じゃあ皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。ではまた。